人見たけど600円ぐらいで売ってるよって言ったわ。いいやつ食べたねって言ったけど1280円いや一緒なもんだって大きさも全く違うじゃん。おわっと思った。ポケット用なかったもん。あれかな。すげえうまい。マジでうまい。これ買ってよかったと思うわ。ちょっとね。こちら。座ってる。
ずれらんねん。